よろしくお願いします。よろしくお願いします。こだわりのツバメの製品を使って美味しいラーメンを提供されてる方です。で、大橋さんの明治屋さんは、まあ、ツバメのみんなが知ってる明治屋さんなんですけど、そこの日本料亭の4代目の方で、イケメンとしてもとても有名な大橋さんです。よろしくお願いします。お願いします、はい。で、あ、これだけこだわってるものがあるんですとかってある人います？テフロンのあれが加工されているフライパンは欠かせないです。あ、なるほど。製品がどういう作りとかね、なんかこうどういうところがいいとかね、まあ、お伝えしていくんですけど、それよりもそれを作ってる人の、そのストーリー性というか普段の生活とか、うん、そういうところをこの期間こっちにいる間にそっちの方もちょっとクローズアップしていくと、だんだん気持ちがこう寄っていって、よりこういうものがよく分かるようになってくる感じ。なんでこれが生まれたの？切れる？はい、切れるね。はい、これでスライスで、はい、はい、違いますね。違うかも。どんどん切って、これ今日使う。歯をこういうふうに研いでしまえば、切れ味が良い状態で、その辺もステンレスで、二重の構造になってまして、この二重の構造になっていることによって、温かいものが、冷めづらい。で全然熱くないんでね、そのまま持ったまま食べれますしね、立ちながらもね、全然いけるんで、はい、まあ、なかなか僕もしないですけど、はい、これとこれを触っていただければいいと思うんですけど、あ、もうどうぞ触ってもらって、ほんで大丈夫なんですけど、全然多分ね、強度が違うんですよ。これなんでか分かりますか？で、僕がこういうのを使う理由は、新生活です。だから落としてはたいてるから、落としてはたいてるから、麺もそう。落とした時に髪が切れる。